R7 よろしく頼むぞ。45番からいきたいと思います。食った魚っぽい。魚だ。なんだ。あ、バレたかも。あ、いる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 。わかしたー。やりました。今年初青物20センチちょいちょいの若しです。結構スローに誘った気がします。はい、ということでお疲れ様でした。若しが2匹釣れました。やりました。いやー楽しいメタルジグ投げるの楽しいですね。はい、大きいのもね時々釣れてるみたいですし、いっぱい釣れる日もあるみたいなんで、また時間見つけてやってこようと思います。はい、というわけで今回の動画は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。またね。バイバイ。